健さんへ自己紹介します。無職の賢明な投資家です。投資はすでに公約しており、負けない投資を推奨してます。いわゆる勝ち組、強者よりも弱者に寄り添うスタンスです。気ままに更新してます。よかったらチャンネル登録してください。テテテン投資家リバティはチャンネルメンバーを募集してます。メンバーさん限定動画コミュニティで厳選した開催店頭銘柄などを紹介してます。投資に関する真面目な話はそちらでしてるので、どなたでも応援がてら登録してくれると嬉しいです。ケンテケテン。本日の日経平均はプラス161ポイントです。悩ましい値動きですね。日銀かなんかは金利上昇をリークされていたりと、それぞれの立場の思惑が入り乱れた展開となっております。こういう地合いで目立つのが情報、印象、操作です。わりかし不安、暴落を煽るような投稿が増えてきているんではないでしょうか。私もそうですが、他人の言うことなんかはいい加減なもんで、事実は結果でしか語れないわけです。で、その結果については誰も知らないところです。決めつけはやめた方が良いのかもしれませんね。柔軟にやっていきましょう。てんてけてん。相場サイクル的には実感体感とは違いますが、逆イールドが解消されており、逆量積相場に一歩近づいた見方もあります。またハイテクが買われる日も多くなり、そうそうと下げが連想される動きも見せています。あらゆるケースを想定して後悔のないトレードをしていきましょう。てんてけてん。気になるニュースを紹介します。トマトショック勃発ということで、先日久々に野菜を食べようということで近所のスーパーに出向いたところ、そこには目を疑うような光景が広がっていました。トマト1個200円オーバー。私が知っているトマトの値段から明らかに逸脱した価格です。安い時は100円で買えて、高い時は150円くらいだったはずです。なぜこんなことになってしまったのかというと、夏に気温の高い日が続いたことで実がつかないなど生育不良が発生し、生産が大幅に落ち込んだことが原因の背景にあるようです。言うてここまでの高騰もあまり記憶にはなく、年々気温が上昇しているので、今後はサラダも気軽に食べられない時代が来るのかと危惧しております。足元でこのように食料危機の片鱗を感じると、場合によっては店から野菜が消えたりするようなパニックな時代の可能性もあったりするのかと思ったり思わなかったりするわけです。災害時に備えて備蓄するのも大切だと思いますが、刹那的な私は今食べたいものは今食べるという後悔のない生き方も良いんでないかと思うわけです。ちなみにトマトの価格がよく話題になりますが、トマトなんかはこの時期が一番高い時期だと思うので、これはこれで情報操作の一環なわけです。物事は一歩身を引いて見直すと、見えなかったものも見えるようになります。その情報の本質根源は何かと考える能力も投資家には必要なことなのかもしれません。てんてけてん。親愛なる皆さん、ごきげんよう。野菜を食べても便秘、うぐぐ投資家リバティです。投資は自己判断自己責任の世界ですが、できるだけ有益な情報を提供できるように頑張っております。それでは本日の気になる銘柄ご紹介します。てんてけてん。2413M3、 来月の相場シャンキングですが、私は懲りもせずに M3 で勝負します。こうなったら我慢比べの領域です。笑いこやつの状況として、相変わらず医療ポータルのシェアは確保しているものの、成長性が鈍化しており、割高の PER、PBR に耐えられなくなっているといった感じでしょうか。この企業には夢があり、 VR 遠隔医療が普及した時には圧倒的な会員数シェア買い来て分ける可能性も秘めとるわけです。直近の成績は増収減益、製薬企業の予算絞り込みなど相変わらずネガティブ要素が多いですが、なんやかんやと下げ渋る傾向も見られており、2021年から続いた下落トレンドもそろそろ形を変えていきそうな気配も感じております。相場には半値八掛け2割引という分かりに再現性の深い金言があります。 M3 をこすり続ける私ですが、痛みに耐えてよく頑張ったと自分をねぎらうことができる日は果たして訪れるのでしょうか。恐ろしいことに M3 はまだまだ割高で、金利上昇も危惧されている、不利な地合いです。だがそれでいい、だから安く買えるんです。この銘柄の注目度は 50% です。
テンテケテン。私は20年間相場を生き抜いており、どうしよう、めちゃくちゃ簡単なゲームと思っています。稼げそうな銘柄なども紹介したりしてるので、応援がてらチャンネル登録してもらえたら嬉しいです。知りたいこと、質問、要望があれば気軽にコメントしてください。こうしたらこのチャンネルは良くなるなどのご提案もあったら教えてほしいです。てんてけてん。最後に本日の相場シャンキングの途中経過報告です。今月もあっという間に終了してしまいました。私の人生の中で今月1ヶ月というのはあと何回訪れるんでしょうか。普通に考えたらあと500回もないわけです。その中の1回があっという間に過ぎ去ります。人生の中で時間の大切さに気づくのは割と中盤に入ってからの人が多いと思います。家族がいる人は家族との時間、趣味がある人は没頭する時間、仕事が好きな人は打ち込む時間、それぞれがそれぞれの大切な時間を過ごしとるわけです。あらゆるケースを想定して後悔のない人生を過ごしましょう。テケテン。さて今月の相場シャンキングの成績ですが、井村銘柄のスミッシュ HD 以外にもう1銘柄がプラテンしています。ひささ さん推奨の4431スマレジです。小売店クラウド型ポスレジ、スマホアプリスマレジ、開発販売、中小事業者需要に注力、株単とのことでクラウド型ポスレジの会社のようです。2019年にグロースで上場してます。この銘柄順調に売上を伸ばしており、直近ではベトナムへの進出、ソフトウェア開発の子会社設立を交換されているようです。無名な会社だとは思いますが、9月はスマレジ有料プラン登録点数は前月比538点増と勢いはある会社のように感じます。この新興銘柄に目をつけるひささ さんの選定力がすごいですね。ひささ さんは YouTube アカウントを消しとのことで次回以降の参加がなくなってしまいましたが、ご丁寧なご挨拶をいただきました。世の中には神様みたいなできた人がたくさんいるわけです。私のような不純物からするとそういう人がいるというだけで自分が生きていることに肯定感が生まれます。光のような人間に人間は惹かれるわけです。何の話をしてるのかわからなくなったので終わります。皆様いつもありがとうございます。てんてけてん。最後までご視聴いただきありがとうございました。相場は自己責任で命を張りましょう。それでは皆さん、また見てね。ご清聴ありがとうございました。